どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、 JAL 国内線リニューアルがですね発表されましたので、本日はですねこちらの解説ねやっていきたいなと思います。ということで、マリオットボンボイカードがですね発表されて、まあこれがですねかなり話題になってまして、そこまでね話題になってないんじゃないかななんていうふうに思うわけなんですけども、 JAL のね国内線は2023年の4月の12日よりですね大きく変わるっていうふうになりますんで、 JAL のねステータス使用ねされている方、またね JAL マイルをね保有されている方はですね結構影響あると思いますので、ぜひね最後までご覧いただければなと思います。ということで、まずですね2023年の4月の12日搭乗分よりですね国内線運賃全面リニューアルされてですね、2022年の5月17日からですねこちら販売開始になるわけなんですけども、今のね現行主要運賃ラインナップと、新主要運賃ラインナップということで、今までですね普通運賃、特便割引、1、3、7、21、あと先得割引タイプ A、B、スーパー先得、ウルトラ先得ってねあったと思うんですけども、こちらがですね廃止されて、フレックス、セイバー、スペシャルセイバーっていうね、名前に変わるんですよね。こちらはですね2023年の4月の12日搭乗分よりね変わるっていう風になっておりまして、販売開始になるのはね今年の5月17日からなんですけども、まあ実際にね始まるのは来年の4月12日という風になりますんで、まだあと1年と2、3ヶ月、2ヶ月ぐらいか、まああるって言った形になるんですよね。感じとしてはですね、まあ今までこのたくさんあった種類から、フレックス、セイバー、スペシャルセイバーに統合することによって、まあシンプルでね、わかりやすい運賃にね、変更しますって言った形になるんですよね。で、それに伴ってですね、クラス J、ファーストクラスの運賃のね、設定方法も変更っていった形になりまして、今までですね、このクラス J とファーストクラスっていうのは、一定金額でね、1000円、8000円払えばですね、利用することができてたわけなんですけども、こちらもですね、路線ごとによって、変わるっていう風になりますんで、まあ今までですね、どの距離、の、飛行機に乗ってもね1000円でクラス J 乗れたりですねしてたわけなんですけども、まあこういったことがですね来年の4月の12日よりですねできなくなるっていった形になるんですよね。ですので、まあ今後はね路線によってね値段が変わるっていう風になりますんで、まあ実際どんな感じになるのかはね運用始まってみないとわかんないですけども、まあそういった感じにね変わるっていった形になるんですよね。またね、割引運賃の拡大ということで、往復セイバーっていうのはね、開始になります。こちらはですね、これまでね往復割引は往復で大人運賃ね、利用されるのみね適用されてたわけなんですけども、今後はですね往路と袋で、フレックス、セイバー、スペシャルセイバー、このね3つを組み合わせたとしても、この往復割引はですね 5% ね割引を受けることができるっていった形になるんですよね。でこれ利用できるんですけども、この往復セイバーっていうのはね取り消し手数料が、まあ、いつでもね 50% 取られるっていう風になりますんで、まあお得にね利用することはできるんですけども、まあ、取り消しするときはですねちょっとお金がねかかるっていった形になるんですよね。またですね、その他ね、お得な乗り継ぎ運賃導入ということで、複数便をね乗り継いで利用した場合、通してね利用することによって、別々でね購入するよりもお得に、ね、なる運賃っていうのがね新しく設定されるっていう風になっておりまして、まあ図もねこんな感じで、現行のね、運賃と、新運賃ということで、大分から、札幌に行く場合ですね、大分から東京までと東京から札幌っていうのを、こちらをね投資で購入することができるっていった形になるんですよね。まあこんな感じでね、発表はされておりまして、で名称もですね今までのね特便とかそういうのがね名称変わっておりますので、公式サイトにですねこんな感じでですね名前のね文言もね全部書いてありますので、今後ねJAL ね結構乗られるよっていう方はですね、ちょっとこちらね見といた方がねいいのではないのかなと思いました。でこれに伴ってですね、おともでマイルっていうね制度があったんですけども、こちらもですね残念ながらこのおともでマイルね終了ということで廃止になるっていうのが
こちらでね発表されております。それでは次にねマイレージに関してなんですけども、今回ね発表された内容はですね、ほとんどが解約っていう風になっておりますんで、ちょっとね心して聞いていただきたいなと思うんですけども、まずですね JAL 国内線プラスの導入ということで、こちらはですね今まで国際線にね適用されていた、本来の枠があって、でまあ、それにねプラスすればですね枠がなくても取れますよっていうのが、まあ、国際線のねJAL マイルで利用できてたわけなんですけども、この特典航空券プラスっていうのがですね国内線でもね導入されるっていう風になっておりまして、まあ、空席がない場合であっても基本マイルプラス追加マイルをね支払えば利用することができるっていった形になります。これに伴ってですねクラス J ファーストクラスもね今後利用することができるっていう風になります。でこちらね C ゾーンのですね、見ていただきたいんですけども、こちら羽田から伊丹ね、この C ゾーンになるわけなんですけども、基本マイルはね6000マイルっていう風になりますよね。でこのプラス利用時っていうのはね書いてあると思うんですけども、最大ね19500マイルね支払えば、まあ、枠がなくてもですね利用することができます。またねクラス J の場合は、7000から2万マイル、ファーストクラスの場合は12500マイルから23000マイルでこの羽田伊丹、まあ、この C ゾーンですね、表示されているところは利用することができます。まあファーストクラスとかね設定されているされてないがあると思うんですけども、まあ、こういった感じでね利用することができます。まあ一見ね必要マイル数がね用意すれば利用できるっていった形でね、まあ、見えると思うんですけども、まあこれね今までより枠を減らされてもね正直わからないんで、まあちょっとね実際運用始まってみないとねわかんないんですけども、今までみたいにね枠が多くなくて、もう枠が元々の枠がすごい狭くてほとんどプラスじゃないとね利用できないみたいなね、まあそういった感じにもねなるかもしれませんので、こういった感じになるっていうことはですね皆さんね覚えておいていただきたいなと思います。それでは次にですね、こちらね非常に大きな解約なんですけども、 JAL のね国内線特典航空券は2023年の4月の12日よりですね変更ができなくなります。いやこれねこれねびっくりでしたね、発表された時。マイルを使った特典航空券っていうのは、まあ、変更がね容易にできるっていうのでかなりね利用されている方もねいらっしゃると思うんですけども、2023年の4月の12日よりですね JAL マイルを使った国内特典航空券は変更することができなくなるっていった形になります。ですので今後ですね、もし来年の4月12日以降ねマイルで特典航空券取りまして、あ都合が悪くなったから変更したいっていう場合は1回ですねキャンセルして3100円支払ってですね、でまた取り直すっていうねことになりますんで、いやねこれはねめちゃくちゃ痛いですね。利用されている方もね気軽にね予約はねできなくなってしまいますよね。まあ来年のね4月12日からっていう風になりますので、まあしばらくね期間がありますけども、まあ、今後ね JAL マイルはこうなっていくっていう風になりまして、またね当日チェックインカウンターで前の便にね空席があった場合、まあ、変更ねして利用されてた方もねいらっしゃったと思うんですけども、こちらもですねできなくなるっていう風になりますんで、この点ね、覚えておいていただきたいなっていう風に思います。それでは次に PFC ですね、旅客施設使用料ということで、こちらはですね朗報です。JAL のね PFC に関しては特典航空券で発券する際に、今まではですねマイルで徴収、まあこちらも強制マイルみたいな感じでマイル以外のね選択肢を与えられなくてですね、結構ねなんでだみたいな感じになってたわけなんですけども、今後ですね JAL マイルのこの PFC は現金、まあクレジットカードでね支払えるようになるということで、マイルでね徴収がね変更になるっていう風になりますんで、まあここはね ANA に合わせてきた感じになるんですかね。まあ苦情もね多分多かったと思うんですけども、PFC のね徴収は今後ねクレジットカードに、切り替わるっていった形になります。またですね JAL カードナビっていうね
利用されてた方ねいらっしゃると思うんですけども、一律ね特典航空券ね3000マイルで利用できて、日間だったら6000マイルで利用することができてたわけなんですけども、こちらもね非常にお得だったんですけども、これもねメスが入りまして、今後はですね各ゾーンね設定されておりますよね、それの基本 50% っていうね変更になりますんで、まあ、こちらもね、利用されている方からするとですね解約っていった形になります。ということで今回ですね JAL のね国内線運賃リニューアルについてね解説させていただいたわけなんですけども、いやー特典航空券の変更でねできなくなるっていうのはかなり衝撃な発表でしたね。今後ね ANA が追従しないことをね祈るばかりなんですけども、まあ一応ね始まるのは2023年の4月の12日以降ということで、まあかなり先なんですけども、まあこういった感じになってしまうんですね。ちょっと残念ですけども、 JAL マイルね保有されている方はですねぜひね覚えておいていただければなと思います。だからですので、まあ国内線のね特典航空券予約される時もですねかなり慎重にね変更がないのかっていうのをねよく検討していただいて利用していただくみたいなね、気軽にね予約するっていうのはですねちょっとできなくなるっていう風になりますよね。ちょっとびっくりなわけなんですけども、まあこういった感じのね発表がありましたので、皆さんね覚えておいていただければなと思います。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログツイッターもやってますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。